近代の皇室ね、異例って言われちゃってるんですよ。秋篠宮家はね。秋篠宮家は長女であるかつての眞子内親王が、高校までは学習院に通ったものの、大学は国際キリスト教大学に進んでおられる。次女の佳子さまも学習院大学に入学したものの、中途退学し、改めて国際キリスト教大学に進学している。中途退学もびっくりする理由だったんですよね。学習院大学に、教育学部を用意してもらってたと思うんですけども、しかし、それを仮面浪人して ICU に入り直すっていう不義理を働いてしまうと、退学してるわけですから、そこまでにかかった学費はどうされるんだろうかと、それは税金で払われてるんですけどねって思いましたね。だからその瞬間に自身のプライベートを優先されるんだな、この人たちは、思いましてね。受け入れた ICU も ICU だと思いますけども、本当に正しい試験されてたのかな、今の疑問ですけどね。皇族が受ける栄養入試ですから、100% 受かるような試験だったんだろうなっていう。悠仁親王は一度も学習院に入ることなく、大学に進学しようとしている。これが近代の皇室において異例であることは間違いない。現在の学習院大学は総合大学で5つの学部を擁していますが、愛子内親王が卒業したのは文学部、日本語、日本文学科であった。父親である現在の天皇陛下は同学部の私学科の出身であられる。敏宮殿下は、まさに帝王学の要素を研究なされたと思います。日本語、日本文学科という素晴らしい学科に入られてるんですよね。日本書紀とか古事記はお勉強なされていることでしょうし、歴代の天皇の神話とかも載っていますし、歴代の天皇陛下の書物とか学習されていると思うんですね。まさにこれは帝王学ですよね。国際キリスト教大学で帝王学が学べるとは思えませんから、まあ、どちらが帝王にふさわしい教育を受けられているのかは明らかであり、どちらの宮家が帝王にふさわしいかは一目瞭然であると思いますね。秋篠宮家の場合は悠仁君が東大以降がトンボ研究するんでしょ？トンボ研究しないかもしれませんけどね。まあトンボの学者さんいられないですからね。将来の天皇とか言ってるんならば、トンボとかじゃなくて、まあ、帝王学も勉強されてはいかがかな。トンボを追い回してるんじゃなくて、東大を追い回してるのかな、としか思えないですし、学習院行かれたとしても、トンボの研究者を応じに召喚されたりできると思うんですよ。上皇様も初の研究で、ね、いろいろな崇高な教授を呼ばれてて、一緒に研究されてるじゃないですか。それでいいんじゃないですか。上皇様とか、秋篠宮の場合もかなり優秀な著名な研究者を引っ張ってるんですね。それで称賛されたりしてる。まあ、同じパターンですよ。ただ、言えるのは、上皇様の場合は趣味の範囲に留められてると思うんですけども、秋篠宮さんの場合は学位取ってるから、んって思いますけど、悠仁君の場合は受験に使おうとしてるんですよね。そこが今までとは全く異例のパターンであって、それはちょっといただけないんじゃないんですか。公平な競争じゃないですか。大学受験って。ましてや、東京大学の進学において、それはいかがなもんなんですか。ちょっとびっくりですよね。そして学習院の記事も出てまして、あいらです。非常にいい環境だよ、という気ですね。そもそも学習院の成り立ちは、公家のための学校ですから、公家の状況が大変に悪い時代だったんですね。平和に慣れて勉強もしないし遊んでばっかりいると。しかも黒船が来航して、光覚天皇時代ですよ。公家がこんなことでは人の上に立つことはできないと大変に心配されて、公家のための教育をしなければならないと思って、光覚天皇学習所っていうものを作るんですよ。光覚天皇の、次の代が、仁孝天皇、まあ孔明天皇に受け継がれて、3代にわたって学習所ができるんです。その学習所が学習院になるんですけども、そういった歴史があるわけです。いい学校だと思うんですよね。しかも、もともとそういう学校ですから、そこに行かれるのが一番いいんじゃないのかなって思います。秋篠宮家に足りてないノブレス・オブリージュを学べる大学だと思います。警備の面でもノウハウはあるだろうし、不必要な経費はかなり削減されるんじゃないのかな。伝統通り学習院に進まれるのが一番いいんじゃないのかなって思いましたけど。なぜそれをなされないのか。9月6日に18歳の青年となれた秋篠宮家の長男、悠仁君。しかし、その話題よりも注目されているようなのが、高校3年生である悠仁君の進学先である。東京大学などの大学名が取り出されているが、進路実現に向けてとか言って、
東大を目指ってるような感じですけどね。もしくは筑波大学ね。その中に多くの皇族が通った学習院大学の名前が挙げられていない。筑波大学の AC 入試はそろそろ受付が終了したんじゃないんですかね。何の情報も出ないということは東大の確率が上がっちゃったんじゃないのかな。親子4代にわたって学習院出身で、学習院女子と皇室の著者の藤沢さんは、悠仁くんにとって学習院はいい環境と強調する。悠仁くんは現在筑波大学附属高校の3年生。来春の進学先が話題になっていまして、東京大学、筑波大学、東京農業大学、玉川大学、海外ではオックスフォード大学といった大学名がメディアでは飛び交っている。しかし、秋篠宮様と紀子さんの出身校である学習院大学の名前はそこに出てこない。これまでお茶の水女子大学附属幼稚園から小学校、中学校、そして筑波大学附属高校へと進学してきた悠仁くん。高校生ともなれば一般的には周囲のアドバイスも聞きながら自分の進路を自分自身で決めていることだろう。それだけにこれまで縁のなかった学習院という選択肢は考えにくいかもしれない。しかし学習院の OB や OG の間では自分の子供は学習院に入れたいという声が根強いと。学習院出身の藤沢さんは話すと。その理由は今年3月に学習院大を卒業した天皇皇后両陛下の長女、としおみや殿下だという。としおみや殿下が素敵な女性になられた姿を見て、その理由の一つが学習院での教えだと感じた OB や OG がたくさんいます。私も悠仁くんもせめて初等科だけでも通っていればという思うところはありますね。学習院の教え、正直であれ。いや、本当に必要だよ。藤沢氏が学習院 OB や OG たちと話すとき、学習院に脈々と受け継がれてきた言葉を心に刻んだ卒業生たちが少なくないと感じるという。それは正直であれという言葉である。その通りですね。まあ、秋篠宮正直であれと。進路に関しても嘘ついてるんしか思えないですよね。また根拠ないとか言って違うんじゃないんですか？また東大なんじゃないんですか？これで東大だったらどうするんですか？学習院は幕末の京都に設けられた公家の学習所が起源である。宮内庁所轄の官立学校を経て戦後に私立学校として再出発しました。新生大学の初代学習院院長を務めた安倍義重氏が掲げていたのが正直であれという言葉でした。安倍義重氏は哲学者、教育者で戦後文部大臣を務めて退任後も教育制度改革などに尽力した。亡くなるまで学習院院長を務め上げ、今の学習院の基礎を築いた人物であると。ここで言う正直とは嘘をつかないということではなくて、逃げずに自分が考えたことをしっかりと打ち出すことだそうだ。藤沢氏は学習院の初等科から開成筑駒といった進学校を受験したり、中等科から慶応などの次第の附属高校に進学したりして学習院を離れていった生徒を多く見てきたが、学習院での人間の本質を磨いて育てるという教育方針は高く評価されているという。悠仁くんがそういう教育を受けていれば今の段階で進路は明確に定まっていまして、進学先がいくつも上がって噂になるようなことはなっていなかったんではないかという思いがあります。大学に皇族がいても驚かない。悠仁くんが学習院大を進学先として選ぶ可能性はかなり少ないと思いつつも、学習院は悠仁くんにとっていい環境ではないのか。藤沢氏はやはり学習院をお勧めする。そこはやはり、これまでに多くの皇族が過ごした実績があるからである。藤沢氏の在学中には2学年上に秋篠宮さんが1年上に紀子さんが2年下に則宮様が学習院に通われていた。キャンパスで秋篠宮さん紀子さんを見かけても驚くのは最初だけで、学生にとって風景の一部でした。天皇陛下や上皇様を含めこれまでの歴代の皇族の方々を見てきた学校としての経験は他の大学にはないものだと。新しい出会いと成長があって人生の中で貴重な人生を過ごすことになるであろう大学選び、皇位継承順位2位の悠仁くんがどんな判断をするのか注目される。やはり悠仁くんは学習院に進まれるのが一番妥当なんじゃないですか。というわけでコメント欄です。元々の学習院の始まりがそうなんだから環境としてはいいでしょう。どの大学に行ってもいいが、講師制度そのものを見直してもいいのでは。国体維持云々の時代ではないし、憲法第一条も完全に言葉だけになってしまっているだろう。令和で終わっていいんではないか。宮内庁の職員は他の省庁で頑張ってもらって、皇族の方は担当機関の経過措置の後一般人として頑張っていただきましょう。そういう気持ちもわかりますよ。まあ、秋篠宮が時代になったらもう終わりでいいじゃないのかと。だって敬えないですもんね。
国民の総意がないと天皇陛下ではないですけども、まあ、秋篠宮は国民の総意を取れないと思います。もし秋篠宮になるんだったら令和で終わってしまってもいいんではないかっていう意見が出るのは仕方ないことなんじゃないんですか。もし利宮殿下が時代を継いでくださるんであれば、支持率なんて 100% 以上でしょうから、国民が大喜びだと思いますので、ずっと皇室が安泰に続いていくんですよね。じゃあどちらを取れば皇室として安寧が訪れるのかは明らかだと思うんですけどね。なんでそれがわからないのか。もう答え出てるじゃないですか。国民の9割が女性天皇 OK と。で、女性天皇がいいと。利宮殿下が女性天皇になられるのは国民の総意取れてるわけですよ。これは秋篠宮家に対する反発ですよ。にもかかわらず、悠仁くんを揺るがせにしないとか、何を寝言言ってるんですか？コメントです。皇族のために設立されたんですから、皇族は原則学習院でいいと思います。施設も警備体制もすでにあるわけですから、余計な費用もかかりませんよね。ノウハウとかもあられるしね、隠れやすいところとかあったりするらしいですよ。もちろん他の学校に進学されたいならそれもありなんですが、一般入試へ行けばいいだけのこと。まあ学習院以外だったら、一般入試で入ればいいんじゃないですか。釣り合わない学力に高げたを吐かせたところで、本人も周囲も困惑するばかりでしょう。しかも釣り合ってないとバレちゃってるんですよ。先生の質問に固まってしまったり、そういった無様なところが週刊誌に漏れちゃってるんですよね。特例だらけで学歴をつけたところで誰も敬いませんよ。そんな皇族、早く気づいてほしいものです。学習に進むのが一番平和だと思いますけどね。はい。以上です。それでは皆様ご一緒に地下室お疲れ様でした。ありがとうございました。じゃあね、バイバイ、さよなら。